こちらは、門国からエドワードプリンスを知り淡水湖駅におりました。このように賑やかな通りで、ローカルな香港です。ここは小菜王という、出店の店です。これは頭だな。嗰啲聖子最全部都係咁大㗎。係啊。啊，邊個啊？呢個？我差唔多。有啊，啥？ここはさ、料理によってこの分かれてるんだよね。うわ、スケールが大きいな。チャイナプラムで食べたホタテだな。太葉がいいな。最少300萬嘅年都嚟啊嘛！縮骨啊嘛！你而家廿9人嘅，啲人都話佢唔得平，佢根本就唔識。ずいぶんスケールが大きな店だな。いやいや、これはオーナー一人でやってるんだよ。次々買収したんだよこれ。你過嚟啊！
今日はこの詳細王という、屋台料理にしました。今日は、小菜王という屋台料理を食べに来ました。土鍋のこれは豚肉となんだ豆腐と野菜のね、充実した、煮込み土鍋です。それと野菜は豆苗もてんこ盛りで2人じゃ食べきれないほど、ご飯も1膳を2人で、分け合って食べるというつつましい、夕食です。ビールはカルスバーグという、屋台にしちゃこういうビールも出してくれます。ただし、私のついてるテーブルの奥はこのように、路地裏が迫ってる、何とも言えない風情のあるところです。家内もいつも嫌がる屋台料理がこの店は気に入ってるようです。この豆苗の量にしても5人前以上あるな、2人じゃ食べきれません。これはお魚。道路にはみ出して屋台が出てます。歩道はお客さんが食べるところ、車道で、料理を作るところ。これは公安とか市に相当金払ってると思うよ。お金は手に入るか市や警察に入るかはこれは不明です。ここが歩道のギリギリな場所です。ギリギリな場所にはお客さんの屋台で食べられるようになっています。この車道がこのように占領されて、車1台半ぐらいが道路の場所になっています。これは警察も市も多めに見てんだろうな。